皆さんこんにちは。日本語ジャムの綾乃です。このポッドキャストは日本語を勉強している中級者から上級者の皆さんに向けて自然な日本語でお話ししています。ぜひリスニングやシャドーイングの練習に使ってください。さて、本日のエピソードですが、日本のゴミの分け方について話をしたいと思います。今回のテーマは、インスタグラムの DM でベトナムの B さんからリクエストをいただきました。B さん、ありがとうございます。皆さんももし話してほしいテーマやリクエストがあったらぜひ送ってください。では早速、日本のゴミの分け方について話していきたいと思います。ゴミの話って思った人もいるかもしれませんが、日本に住む人は特に知っておくべきことですね。日本はルールがたくさんあるんですよ。例えば燃えるゴミ、燃えないゴミ、瓶、缶、ペットボトル、プラスチックゴミ、粗大ゴミとかがあります。これだけじゃなくてゴミを出す曜日も決まっているんです。私が住んでいる地域は燃えるゴミは週に2回、火曜日と金曜日に出してくださいというルールがあります。燃えないゴミは月1回で、第2月曜日、2週目の月曜日に出してくださいっていうルールがあります。他にはペットボトルも月2回で、第2、第4水曜日に出してくださいというルールがあるんですね。こんな感じで細かく決まってるんです。このゴミのルールは自治体や地域によって変わるので、皆さんが引っ越した時に渡されるゴミのルールの紙を見てしっかり確認をしてください。じゃあなんでこんなに分かれてるんだろう、細かいんだろうって思いますよね。多分リサイクルをするためだと思います。日本ではゴミの量が多いので、なるべく再利用できるものはリサイクルしようっていう考えがあります。特にペットボトルとかプラスチックに関しては再利用できるものが多いので、燃えるゴミでまとめて出すんじゃなくてしっかり分けましょうっていう意識がありますね。少しめんどくさいんですけど、私もペットボトルをゴミで出すときはキャップを外して中を少し水ですすいで洗ってラベルを剥がして分けています。ペットボトルの本体とキャップも分けて出す地域もあるんですね。ちなみに燃えるゴミというのは名前の通り燃やせるものです。例えば食べ物の残りや紙くず、ティッシュ、野菜の皮とか、小さくて燃えるものは燃えるゴミに入ります。ゴミを出す日も週に2回ぐらいあるところが多いですね。そして燃えないゴミはガラスやお皿、ステンレスのスプーンやフォーク、あとは小さい電池とか金属のものが入ります。燃やすと危ないものやそもそも燃やせないものは燃えないゴミに入ります。ハサミとか刃物は刃の部分をしっかりと布やテープで巻いてゴミを回収する人が危なくないように、怪我をしないように出す必要があります。あとはもしお皿を割ってしまった時は燃えないゴミに入れて出します。よく迷うものがプラスチックですね。プラスチックに関してはプラマークというマークがあるんですが、それを見て分けるといいと思います。スーパーで買うトレイとかお菓子のパッケージとかカップラーメンの容器とか、もし住んでいる地域でプラスチックを分けなければいけないという時はプラマークがあるかどうかをチェックしてください。スーパーによってはリサイクルステーションっていうところがあって、トレイとかプラスチックのものを回収してくれるところもあります。プラスチックのトレイとかは食べ物がついているとリサイクルができないので、水を使って湯水でから出すのがルールになっているところも多いです。そして資源ゴミは瓶、缶、ペットボトルのことを指します。
瓶やペットボトルは蓋と本体を別々にして分けるところが多いので、その地域のルールに従って出してください。あとよくあるのは段ボールや紙のゴミですね。段ボールは段ボールで集めることが多いと思います。紙に関しては新聞紙やチラシ、あとはいらなくなった紙などをまとめて出すところが多いかなと思います。雑誌や本なども紐で縛ってまとめて出すことが多いと思います。紙に関しては大事な書類とか個人情報があるものはそのままゴミに出してしまうと危ないので、シュレッダーにかけたり細かく刻んだり、もしくは住所や名前が書いてあるところは黒く塗りつぶして燃えるゴミで出すのがいいかなと思います。ちなみに段ボールで言うとピザの箱とかも段ボールっぽいですよね。あれは多分ピザの油が染み込んでいたり食べ物がついていたりすると思うので、燃えるゴミで出して大丈夫です。あとは粗大ゴミですね。粗大ゴミっていうのは大きいゴミのことです。例えば古いベッドとかソファー、自転車とか電化製品ですね。こういうのは普通のゴミの日には出すことができないんです。どうするかっていうと、まずは役場か市役所に電話をするか、ネットで申し込みをします。その後、粗大ゴミシールというのがコンビニで売っていると思うんですが、それを貼って指定された日に出すという手順になります。もしくは粗大ゴミを直接ゴミの処理施設、ゴミを処理するところに持ち込むこともできます。その場合もおそらく市役所や役場に連絡をしてから手続きをして粗大ゴミを持ち込むという流れになります。この流れや方法に関しては住む地域や自治体によって変わると思うので、必ずウェブサイトとか市役所などに確認をしてみてください。あとは粗大ゴミに関しては手数料、お金がかかることもあるので、そこも確認を忘れないでしてください。あと大事なのがゴミのルールだけではなくてマナーですね。ゴミを出すときは近所の人と同じ場所に出すので、マナーを守ることもとても大切です。具体的には3つぐらいあるかなと思うんですが、1つ目はゴミは朝決まった時間に出してください。夜出すのが禁止な場所もあります。そして2つ目はゴミ袋は決められた袋を使ってください。地域によって違うんですけど、スーパーやコンビニでその地域で決められたゴミ袋が売っていると思います。なのでそれを買ってゴミを入れて捨ててください。そして3つ目はゴミを集める場所、ゴミの収集場所の蓋やネットをしっかりと閉めてください。カラスとか鳥がゴミを漁って中身をばらまいてしまったり、臭くなってしまったりするので、必ず今言った3つは守ってください。2つ目のゴミの袋が間違っているとゴミを集めてもらえないこともあるので、住む地域のルールやマナーを事前に確認してください。あとはもしマナーが守れていないとご近所トラブルになることもあります。きっと皆さんはトラブルになることは避けたいと思うので、ルールやマナーは守ってもらえたらなと思います。もしわからないことがあったら、まずはインターネットでその地域のゴミの出し方とかゴミのルールと検索してみてください。それでもわからないことがあったら、近所の人に聞いてみたり、知り合いの日本人に聞いたり、もしくは市役所や役場に電話をしてみるのもいいと思います。日本のようにゴミの出し方が細かい国はあまりないと思うので、今回のポッドキャストが役に立ったら嬉しいです。皆さんの国ではどうですか？こんなに細かいルールはありますか？ぜひコメント欄で教えてください。ちなみにゴミを分けることをゴミの分別と言います。動詞だと分別するですね。
グループによって分けるという意味があります。多分日本のゴミについて調べたら分別という言葉、漢字がたくさん出てくると思うので、ぜひチェックしてみてください。最初はゴミの分別は大変だと思うんですけど、慣れたら自然に分けるようになると思います。ちょっとね、めんどくさいなって思うこともあると思うんですが、地球に優しいことをしているんだっていう気持ちで分別するといい気持ちになってくると思います。ぜひ日本のゴミのルールについてもっと詳しく知りたいなという人は調べてみてください。感想などもコメントでお待ちしています。では今回のエピソードが良かったな、面白かったなと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録のボタンを押してください。2025年が終わるまでにチャンネル登録者数1万人を目指しています。ぜひ応援よろしくお願いします。あと、より良いコンテンツを作るためにマイクの購入を検討しています。マイクを買いたいんです。概要欄にあるバイミヤコーヒーのリンクからサポートをお願いします。これからも日本語の勉強に役立つコンテンツを発信していきます。ぜひ楽しみにしていてください。では本日はここまでにしたいと思います。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。日本語ジャムのあやのでした。じゃあねー、バイバーイ。